咁原來今日9月17號咧係第一屆嘅世界大學動畫獎嘅頒獎禮嚟嘅喎。咁今日咧非常之有幸咧，仲以傳媒嘅身份咧入場參觀添。估唔到咧香港會有一件咁大嘅盛事舉行喎。咁今日係9月17號啦，呢度係西九嘅 Freeze Place。咁由香港都會大學主辦嘅第一屆世界動畫獎呢，今日就舉行頒獎典禮啦。咁喺頒獎禮前嘅酒會呢，已經有好多來賓呢到咗場咯。咁今次呢搞得非常之成功啊！俾少少大家睇下，佢嘅評委竟然係森本晃司大神啊！我一陣仲訪問佢添啊！所有報名參賽嘅大學咧有成6000段短片咁多個喎，唔單止頒獎禮搞得成功啊，你睇下連中間嘅表演都係咁精彩㗎。得到 Grand Prize 嘅係嚟自法國大學嘅短片㗎。咁除咗有2位法國導演之外啦，仲有2位中國人嘅同學幫忙㗎喎。最估唔到係頒獎嘉賓，大家睇下邊個？除咗有香港都會大學嘅校長之外，仲有一直都非常之支持動畫電影嘅古天樂先生啊！最大癲嘅係我竟然可以訪問到日本動畫界嘅大神森本晃司老師啊！係有冇問題啊？有冇問題啊？今回の優勝の方々が作品はどう思いますか？一言ぐらいで。いや、やっぱりね、毎年レベルが上がってるんで、今回ももうめちゃくちゃすごい、面白かったです。はい、そうです。あと日本ではすごいとっても有名なアニメだけどもみんながよく知ってるんで、なんか香港のすごい若い者でだけど、今学生さんたちになんか一言でお願いいただけませんでしょうか？多分今世界が本当にネットとかコンピューターとか AI とか進んでるんで、多分もっともっと近くなると思うんで、もうみんな多分世界が妙にこう一つになってる感じがしてて、もうちょっと個性のある作品がちょっと見たいなっていうのもありますんで、逆にね、その土地っていうかその場所の作品が見たいなっていうのもあります。自己で AI の世代でこれがもうどう思いますかなって日本では世界一で。いやもうめちゃくちゃ日本のこと？いや日本の方がいかがでしょうか？なんか AI でも今すごい流行ってるじゃないですか。いやでもね、日本は日本でまた違う進化をしてるから。ああそうですか。多分また違うかなと思ってて。俺はむしろだから世界の方が面白いと思ってます。そうですか。はいはい。結構珍しいですね。はい。ありがとうございます。有冇問題？希望大家唔好見怪，第一次學做記者訪問，仲要係一個日本咁出名嘅動畫大神，有啲手忙腳亂。我仲訪問咗另外一位超級嘅偶像，訪問咗佢一啲營商之道添啊！請留意下一集啊！